今回のノンプロはゴーヤの優れた栄養成分はそのまま苦味だけを取る方法をレクチャーしていきたいと思います。ゴーヤの優れた栄養成分なんですけれどもね、これはモモルデシンというファイトケミカルに含まれています。これはですね、まず悪玉コレステロールを体の外に排出するというデトックス効果、肝機能を高める、血糖値を下げるといった非常に優れた機能成分を持っています。ただこのですね、モモルデシン、実はゴーヤの苦味の主要な成分なんですね。苦味成分なんです。ですから優れた機能成分を持ってるんですけれども、このイコールこれは苦味成分なものですからね。それで苦味が強いゴーヤ、ほとんどのレシピではこのゴーヤの苦味を塩もみしたりして、取っています。でもこの取るという行為はもうすなわちゴーヤのこの優れたこのファイトケミカルを取ってるということなんですね。そういうことになるわけですね。まあこれ非常に残念なことですよね。はい。で今回ですね、このゴーヤの優れた栄養成分はそのまま残して苦味だけを取ることはできないものかどうか、実はできます。これはですね、きちっとしたエビデンスに基づいたものですから非常に信頼できるものというふうに受け止めてください。後ほどエビデンスのですね出どころはきちっとご紹介しますので、どうか最後まで見ていただきたいなと思います。はい、それではですね、この4種類のゴーヤチャンプル食べ比べてみたいと思います。まず一番最初に食べるのは何もしないでただ切っただけのゴーヤをで作ったゴーヤチャンプルですね。食べてみます。おお、結構苦いですね。では次はですね、こちらですね、塩を振ってから塩もみしてですね、それを10分置いてギュッと絞って、それを使って作ったゴーヤチャンプルですね。まあこれはですね、ゴーヤの中のですね水分が出るときに一緒にその優れた栄養成分でもあるモモルデシンが明らかに流れちゃってるわけですね。はい、じゃあまあ食べてみます。うん、もう確かにすっきりした味になってます。はい、次はですね、こちらです。これは何かと言いますと鰹節を振りかけています。まあちょっと食べてみます。早速、今食べたのはですねちょっと厚めの切り方をしたゴーヤだったんですね。これ多分苦味がそのまま残っちゃってるかなと思って食べてみたら全然残ってません。はい、このさっき食べたすごく苦かったゴーヤチャンプルですね、これと作り方自体は同じです。ただそれに鰹節を振ってるだけです。なのに苦味がしっかり取れてます。これすごいですね。なんで苦味が取れるかと言いますとね、その鰹節にそのゴーヤの苦味成分であるモモルデシンを、吸着する力があるということです。吸着しちゃうのでモモルデシン自体は残ってるわけですね。この中にしっかり残ってます。こちらの塩もみした方は流れちゃってます。その違いは大きいですよね。
で、これを食べた時にですね、口の中に入った時にその鰹節にそのモモルデシンが吸着されているので、その舌でですね、その苦味を感じるまでいかないんですね。そういう原理です。ですから、これすごいです。実際食べてみると全然苦くないです。はい。そしてこちら、これはですね、だし殻を入れて一緒に炒めた方です。だし殻の方がさらに効き目が強いということが書いてあったので入れました。食べてみます。だし殻を入れて炒めた方が味はすっきりしてる感じです。癖みたいなものまでしっかり取れてるので、やっぱすごく食べやすくなってますね。はい。今ですね、ゴーヤチャンプル、炒めたゴーヤの食べ比べをしてみたところなんですけれどもね、生はどうだろうなということで、はい、こちらですね、無限ゴーヤですね。ツナを、一緒にお醤油かけて和えただけという、シンプルなお料理なんですけどね、食べてみます。結構苦いですよね。で、次はこちらです。無限ゴーヤに鰹節をいっぱいかけたものですね。苦味がないですね。若干ですね、そのゴーヤの独特のちょっと癖のようなものは残ってます。でも苦くはないですね。なんか苦いのが来るかなという感じ、思っていると来ないです。全然苦くないですね。すごいですね。はい。ゴーヤの優れた栄養成分を残しながら苦味だけ取るというやり方、これは鰹節が効くというお話でした。はい。で、さらに、だし殻を使うともっとすっきりするということが言えます。はい。で、今回ですね、この、やり方の、その根拠になったといいますかね、この論文が出どころです。鰹節によるゴーヤの苦味低減というテーマの論文なんですけれどもね、このやり方で、実際にお料理作ってみて僕は正直驚きました。苦味低減どころか苦味しっかり取れてますね。で、塩もみしたゴーヤーと比較して候補つけがたいというか、むしろ鰹節をかけた方が上かもしれません。分厚いのですとね、塩もみしてもやっぱ残っちゃったんですよね。でも鰹節かける方は分厚くても苦味は大丈夫でした。だし殻を一緒に炒めた方ですね、これですとゴーヤの癖みたいなものまで すっきりするんで、さらに食べやすくなってます。ですから苦いのがですね本当に苦手な方はそのだし殻でいい、すごくいいわけですよね。はい。ということで、今日は最後まで見てくださりありがとうございました。またですね、野菜について、正しくて、役に立つ情報を皆さんにお届けしていきたいと思いますので、また見に来てやってください。じゃあまた。